さて、鉄道博物館の部長として、毎日奇跡をお届けしてきた C57、135号機関車に代わって、こちらの ES15 形式電気機関車、1号機が電車内上にやってきました。この電気機関車は昭和11年に生まれ、全部でわずか3両しか作られていません。この EF55 形式1号機には、他の電気機関車にはないさまざまな特徴がある珍しい電気機関車なのです。まず今、皆様にご覧いただいているこちらの電気機関車と、その周りにある電気機関車を見比べてみてください。この EF55 形式だけ先頭部分が丸みを帯びた流線形になっています。流線形は列車の空気抵抗を減らし、スピードアップすることを目的とした形で世界的に流行しました。当時、日本で作られた一部の蒸気機関車もこのような形をしています。インパクトのあるデザイン、そして速く走ることができるように EF55 形式もこの形が採用されたのです。しかし、通常の電気機関車は車両の前後の形が同じですが、 EF55 形式はこのように先頭部分の形が前後で違うため、向きを変えるには蒸気機関車と同じように転車台を使う必要があるのです。転車台を使う珍しい電気機関車 EF55 形式電気機関車は、この独特な形からユニークな愛称を付けられ、多くの人々に親しまれてきました。しかし、その一方で戦争の傷跡を残す機会があるのです。それではここで世界中の奇跡をお届けいたします。大きな音にご注意ください。それでは皆さん、奇跡をお願いいたします。EF55 形式1号機は太平洋戦争中、静岡県で一重操車を受け、車体の16カ所が損傷する大きな被害を受けています。そのように受けた傷跡は一部修繕されましたが、当時の記憶を現在に伝えてやろうとして70年経った今でも残酷は運転台の天井に残されています。このように EF55 形式1号機はその活躍した時代を後世に語り継ぐ重要な役割を担っているのです。それではここで3回目の提供をお届けいたします。そしてこの3回目の目的は、本日の鉄道機関士さいたま市よりお越しのゆうきくんにやらせていただきたいと思います。この子が新 VT やるって。大きな音にご注意ください。それでは皆さん、奇跡をお願いいたします。さて、EF55 形式1号機はどんな生涯を送ってきたのでしょうか。EF55 形式1号機は東海道本線の東京沼津間で特急列車を引くために作られました。